はい、どうもスタッフ健太です。今日は11月26日、金曜日となります。 AV ログスタートとなります。だいぶですね、前回アップしてから間が空いてしまいましたが、しっかりと生きています。いつぶりだろう、多分10日ぶりかな。まあ何があったかと言いますとですね、店長選手権優勝後の、セール期間でですね、ちょっとバタバタしていたというところもあるんですけど、一番はですね、今週末の、日曜日、28日ですね、ZWIFT のですね、世界選手権のアジア予選へ向けての、トレーニングとですね、それに参加するための、提出物がですね、いろいろあったりなんかして、それをですね、すべてチェックしておりまして、かなり時間が取られてしまったというような感じでございます。で、すべてですね、これ英語でのルールブックをチェックしまして、身長体重のですね、測定の動画を送って、編集したりなんかして、で、YouTube にアップしたそのリンクを送ったりなんかするんですけど、それだとか、あと使ってるですね、スマートトレーナーの品番、シリアルナンバー、アップデートのナンバーとか写真まで全部送ったりね、ガーミンのメーターや、そのパワーメーターのですね、シリアルナンバーだとかアップデートのナンバーだとか、そんなもんも全て送り、最後はですね、自分のパワーの数値をですねチェックするために、Zwift 内にですね、ZADA という、アンチドーピング機構みたいなところがあるんですけど、そのですね ZADA というところのパワーテストというワークアウトをやらなければいけないんですけど、それをですねやってるところを YouTube にアップして、でそのですねリンクを送ってとか、ほんといろんな提出物がありました。はい。でこれですね、実はその、プレミアディビジョンっていうその上のですね、プロチームみたいなところに参加している選手たちはもうこれをですね、毎回その、リーグでですね、出さなきゃいけないんですけど、初めてですね、自分たちは、こういう、その、すべての提出物をですね、出したんですけど、これね、多分1週間ぐらいかかるかな、すべて終わるのに。はい。もうほんと時間がなくて、一応、その今日までの提出だったんですけど、一応昨日全部ですねチェックして、全て送りました。はい。でこれですね、一応通るかどうかっていうところではありますけど、一応ですね、エントリーはしておりまして、参加できるかどうかといったところでございます。でこのですね ZWIFT の世界選手権のアジア予選ですね、全体でおそらくですね50名ほどになるんじゃないかと思います。アジア全体ですね。日本からは何人ぐらいなんだろう。ほとんどね日本人なんですよ。でおそらく全体で20名から30名ぐらいは日本人になるんじゃないかなというような感じで、で参加することで、一応ですねこれトップ5がですね、本戦の、世界選手権の決勝へですね、出場することになります。で日曜日のですね17時からのスタートとなるんですけど、一応ですね私の YouTube でもアップをさせていただこうかなと思います。ライブ配信でね。でただおそらくですねこれ過去最大級にレベルが高いレースになるかと思いますので、私自身ですね、ちぎれてしまう可能性が非常に高くなっております。で一応ですねこれ ZWIFT の本家のですね、ライブ配信があったりとか、そっちは MC しっかりついて英語なんですけど、ライブ配信があったりとかで、今回ですね私たち自身もそのしっかりと動画をチェックしたいっていうところもあって、
今回ですね、まあ、日本でおそらくライブ配信に一番長けてるであろうと言われております、まあ、田室理恵さんのですねチャンネルにてしっかりこ のアジア予選のですね日本人選手たちを追ってもらう感じでライブ配信をお願いしておりますので、ぜひですねこれ本家のライブと、田室理恵さんのチャンネル、そして一応私のですねチャンネルもチェックしていただきまして、アジア予選応援よろしくお願いいたします。私たちのチームですね ZWC からも多分一番多く選手たちが参加するんじゃないかなとは思いますし、新潟からのですね参加選手は、私と、リュウジで今、まあ、オーストラリアにいる、MGW 年五郎選手、そして N 崎選手も参加するというような感じで、一応新潟メンバーはこれ4人かな。で私はですね一応チームのアシストができればなというような感じで考えてるんですけど、まあ、このですね4人の中でですね新潟から世界選手権の道が開かれるように頑張りますので、チェックをよろしくお願いいたします。まあちょっとねこれいろいろドキドキしてる部分もあるんですけど、過去最大にですね自分の中で多分レベルの高いレースになるかなと思いますので頑張ります。はい。で、今日全く違うお話になります。今日のお話はですね、新しく発売されます、コンチネンタルのグランプリ 5000STR のですね新型チューブレスレディのタイヤのお話をさせていただこうかなと思います。もうすでにですねこれ海外ではなんか発売が開始されているというような感じで、国内にはですね一応近日中にはなんか入荷してくるというお話も出ているんですけど、実はですね初回の入荷分がかなり少ないようで、おそらくですねまあオーダーをしてする各店舗にですね2本から4本ぐらいしか初回分が行き渡らないという話が出てきております。で当店でもですね、まあ、すでにもうお客様からですねご予約をいただいてるんですけど、まあ先着順みたいなところがありますので、一応これご予約順にですねお渡しをさせていただきたいなと思っております。できる限り早めの供給がですね、まあ、望まれるんですけど、次回入荷時期もですね、まあ、定かではないようで、まあ、春までにですね次回便が入荷してくれればなというような感じでしょうかね。で今回これコンチネンタルの新型チューブレスタイヤを狙ってる方はですねお早めに、まあ、各店舗にですね予約をしておいた方がよろしいかなと思います。ぜひチェックの方よろしくお願いいたします。という感じでですね、まあ今週末の、まあ土日それ月曜日までかな、結構ちょっとバタバタするような感じでですね、アップができない日が続くかもしれませんが、過去最大級にですね私自身ちょっと集中している部分もあるんで、まあこのレースが終わったらですねもう完全にちょっとしばらくオフとなります。この前もなんかオフ取ろうと言ってるんですけどオフ取れなかったみたいな感じでね、今回終わったら本当にゆっくりしようかなと思います。で、まあちょっとねショックなことがありまして、身長体重をですねこれ測ったんですけど、身長がですね 1.5 センチも縮んでたっていうねおっさん現象進んでましたみたいな感じだったんですけど、身長ね 166.5 センチ でした。はい。でそれとですね体重は先週からですねかなりまあ絞っていまして、これジャージを着た状態で 57.9 キロ、で実際にはですねこれ56キロ台、まあ多分何も着てなければ56キロ台ぐらいかなと思います。でまあこれ体重がですねかなり低い状態だと、風邪をひきやすいような状態になってしまっているので、まあ、ここ数日間はですねしっかりと暖かい格好で過ごそうと思っております。まあ新潟県内結構ね気温が下がってきてしまっているので、皆様もですね
風邪などひかぬよう、気をつけて過ごしましょう。という感じで、今日は11月26日金曜日、明日明後日ですね、ちょっとなんとか頑張って調整して、日曜日のレースに臨みます。ということで、またアップします。